かがですか、春野さん。こちらが2019年秋にグランドオープンするフェニーチェ堺の大ホールです。客席数は南大阪最大の2000席で、優れた舞台芸術や多彩な公演を皆さんにお届けいたします。もうとにかく想像を超える巨大な空間で、こちらから見える客席の3層のバルコニー構造も素晴らしいですよね。このフェニーチェ堺を拠点といたしまして、市民の皆さんとともに堺の芸術文化を未来へと大きく飛躍させていきたいと思います。今からとても楽しみですね。今回は2019年秋にグランドオープンするフェニーチェ堺の魅力を中心に、芸術文化に関する取り組みを紹介します。堺市では市民の皆さんに芸術文化に親しんでいただこうと、さまざまな取り組みを行っています。その一部をご紹介します。こちらは堺市役所高層館21階展望ロビーで開催されているビュー21コンサートです。市民の皆さんが気軽に音楽に触れられる場として無料で行われています。この日、素敵な曲をピアノ演奏してくれたのは森下舞さんです。森下さんは堺市新進アーティストバンクに登録しています。堺市新進アーティストバンクとは、芸術文化に触れる機会を提供するため、コンサートや発表会といった場にご希望に応じたアーティストを派遣する制度です。森下さんのように音楽や芸術に関わるアーティストが多数登録しており、多方面での活躍が期待されています。音楽家とか芸術家の皆さん、私も含めなんですけれども、そのなかなか自分の演奏とか作品を発表する機会がなかなかなくて、その上でそうこういうアーティストバンクさんがあると本当に助かりますし、手助けしていただけて本当にありがたいなと思っているので、これからもどんどん参加していきたいなと思っています。堺市では市民をはじめ多くの方が広く美術作品に親しみ、芸術文化への理解を深めることができるよう、毎年所蔵美術作品展を開催しています。こちらは作品展と同時開催した春さんとオリジナルの時計を作ろうです。絵の具でキャンバスに絵を描き、世界に一つだけのオリジナル時計を作ります。楽しかったね。なかなかそういう機会もないので良かったと思います。楽しかった？そうですね、すごく素敵な映画ができて、とても良かったと思います。画家、絵本作家でもある春さんの絵本の読み聞かせも行われました。ボス猫のゲンさんは狩りが上手、長い体で獲物をキャッチ。ズシーンズシーン、あなたふんちゃんでごめんなさい、大好きよ。大人から子供まで皆さん楽しんでおられますね。フェニーチェ堺が完成すると、芸術文化をさらに楽しめそうです。市民の皆さんも盛り上がっているようです。
グランドオープンを翌年に控えた2018年9月、フェニーチェ堺の記念イベントが開催されました。聖花高等学校吹奏楽部の生徒たちによるオープニングファンファーレに続き、竹山市長の開会宣言です。いよいよ待ちに待った堺の文化芸術の殿堂であるフェニーチェ堺が来年の秋オープンいたします。その後もメインステージエリアの市役所前市民交流広場みな堺ではさまざまな市民ステージが行われました。私たちはラジオネSakai 少女歌劇団も歌や踊りで観客を魅了します。高層館21階展望ロビーではアカペラライブも開催されました。市役所すぐ横にある大正寺筋は保護点エリアとして開放。若いエネルギーあふれるダンスやパフォーマンスが繰り広げられました。会場内にはフードエリアが設けられ、堺市内にある飲食店などがブースを出店し、多くの人でにぎわいました。中でも注目を集めたのが、フェニーチェ堺のレストランに出店が決まったイタリア料理の名店ポンテベッキオです。人気メニューを手頃な価格で提供しました。とても美味しいです。楽しみですね、はい、あとポンテベッキオさんも入るって聞いてるので、すごい私としては楽しみです。ポンテベッキオさんが入ってくるのはものすごく楽しみにしてます。もう本当に堺にポンテベッキオさんが来られるの嬉しいので、またお友達と行きたいなと思います。楽しみです。とてもあの芸術と、ね、あの文化とかに力を入れてるみたいで、とても楽しみにしています。こちらはフェニーチェ堺の建設現場です。いち早く建設中の新ホールを間近で見られることから、イベントに訪れた皆さんも立ち止まって見学されていました。近くにこんなに大きい会館ができてすごい楽しみです。はい、ぜひ来たいです、ね、1年後もまた来ましょう、うん、絶対来よう、はい、来よう、行きましょう。非常に大きな、なんかホールができるということで、まあ、建物綺麗そうなんで、まあ、一回は行ってみたいなと思う感じです。そしてメインイベントとして開催されたカウントダウンセレモニーでは、大阪シオンウィンドオーケストラの演奏に続き、豪華アーティストを迎えての FM802 FM 心公開収録が行われました。カウントダウンイベントにはたくさんの方々にお越しいただき、大変な盛り上がりとなりました。市民の皆さんのフェニーチェ堺に対する関心の高さが分かりますよね。ところで春野さん、フェニーチェとはどういう意味かご存知ですか？もちろんです。フェニーチェとはイタリア語で不死鳥を意味します。中世にはイタリアの自由都市ベニスに例えられ、また幾度の戦火から不死鳥のようによみがえってきた堺の町を想起させることから愛称に決まりました。
オーケストラ、オペラ、バレエ、ミュージカル、演劇、伝統芸能など豪華ラインナップを提供できる大ホールは、ホール自体がよく響く楽器のような劇場空間を実現しています。3層バルコニー構造で、どの席からも舞台を見ることができます。また312席を備えた小ホールは、市民の多様な芸術文化の発表や集会などにも対応できる多目的ホールです。展望ガーデンは市民憩いのスペースで、屋外イベントの利用も可能です。この他にも大小のスタジオをはじめ、文化交流室や多目的室など多様な芸術文化活動の場を提供します。このフェニーチェ堺の誕生によって、堺の芸術文化がさらに広がりを見せるのではないかと、とてもワクワクします。そうですね、フェニーチェ堺では機能的な舞台設備などを生かして、これまで開催できなかったトップレベルの多彩な公演をお届けすることができます。また時代を担う子どもたちが身近に芸術文化に触れることができる事業も積極的に実施してまいります。フェニーチェ堺の魅力を多くの方々に感じていただけるよう、グランドオープンから約3ヶ月間をオープニング事業期間として、豪華な事業ラインナップをご用意いたしております。これまでにない驚きと感動をお届けいたしますので、ぜひともお楽しみにしていただきたいと思います。